さあ今週はついに3歳クラシック第1弾桜花賞でございます。まあ、桜花賞はですね、まあ、毎年のことですけどね、未だに思い出すのは15年前のキムタクの CM っていうね、まあ、そのネタはまあともかくとしてね、まあもう予想の方に行っちゃいたいと思います。今回のね、本命はですね、まず心の愛、まあチューリップ賞の勝ち馬っていうだけでもね、なかなか毎年人気するところ狙いどころなんですけども、まずはね、何よりこの馬の場合品系がロマンですよね。マックスビューティーの唯一の産駒牝馬のね、マックスジョリー、ここからね、マックスジョリーも牝馬は1頭しか残さないで死んでしまうと、まあそこのその孫ということでですね、そう、名牝マックスビューティーの唯一つないできた牝系がついにここで花開くわけです。もうマックスビューティー、北斗ベガと、マックスビューティーも1本しか牝系つながらなかったし、同じ牧場から生まれた北斗ベガに至ってはね、引退レースで非業の死、そういうことを考えるとね、心の愛、ここはね、そう、そのなんとかつないできたね、名牝系っていうのを開花させてほしいなっていうのは、まあそれをね、もう満を持してですね、チューリップ賞の時から美穂からね、立東へと長期遠征、まあ立東留学ってやつですね。まあ立東留学もね、これ関東馬がずっと G1 関西で勝てないと大騒ぎしてた頃ね、ついに勝ったっていうね、この勝ちパターンっていうのがこの立東留学ってやつなんです。まあそれでね、単勝万馬券とかも出したりしたことがあったんで、未だに多分だから立東留学だけ下馬ベタ買いしてたらなんていうね、馬券の回収率で言えば 100% 超えてんじゃないかなってぐらい、まあ結構一般的な手法にはなってきたんですけれども、今回この馬が特に力を入れてやってるってことで、これはね、注目に値すると思います。まあそしてですね、対抗がアースライズ。まあフィニーズデビューの時にね、フィニーズデビュー自体の予想は大外ししたんですけども、まあちょっとお話ししたのはね、社内の早期デビューガチガチやった馬っていうのは、まあそこから活躍馬が出てると。まあ、牝馬の場合ね、それだとちょっとやっぱ一旦調子を崩しがちなんてことでね、コートシャルマンなんかは調子崩したまんま、フィリーズデビュー最下位で終わってしまったわけなんですが、その時にね、一緒に名前を挙げておいたフラワーカップでね、出走予定だったアースライズ。これがね、フラワーカップで、副賞910円つきましたね。12番人気で2着しまして、まあ、僕ちょっと副賞で美味しい思いしたんですけども、まあ、つまり、なんていうか、その社内の早期デビューでガタガタやってたのは、やっぱ牝馬だけにね、一旦調子崩すんですね、そんなにガチガチやってもと。ただまあそれについてこれてただけ素質のある馬、これがついに本格化してきたということでですね、まあ今抽選になってますけど、3分の2、まあ、もしくは1頭回避してくれればというところでね、抽選通ればもうこれは軸にしてみたいと思います。まあアースライズがね、調教パートナーにしてたプルメディアスターっていう馬もね、見事勝ち上がってますし、まあこれもね、5番人気ぐらいで勝ったんでね、結構穴で、まあ要はこの調教のコンビがね、それぞれ穴でいい結果を出すぐらい、それぞれ動きが良かったと、まあ要は過小評価されてたのかなってところがあるんで、今回もうちょっと評価を上げてということでね、休み明け一つ叩いてさらなる上昇が見込めるということで、ここで軸にしてみたいと思います。まあ、決して POG で指名してたとかそういう理由だけでしかないんですけども、まあそんな感じで狙ってみたいと思います。でまあここからひも5点、50音順でいきたいと思います。まずはですね、アンドリエッテ、ディープインパクト3区はね、桜花賞が得意ってことでね、3区デビュー以来桜花賞だけは取ってるなんていうね、まあすごい守護馬なんで、まあひもに1点拾っとくんならこれかなってとかいらもっと拾っていくんですけど、まあ紐に拾っていこうかなということで、まあ、チューリップ賞2着ということでね、まあ、このアンドリエってのはですね、まあ調教師さんがね、山梨県出身ってことでちょっと親近感を覚えるのとね、まあ、特にね最近ね結構この重賞もね2着とかが多いですけども、まあ、2011年開業、まだ開業4年の厩舎の割にはね、こうやって自力で桜花賞に権利取って出てくるぐらい、まあ、優れた若手調教師の一人と目しておりますので、ここらでね、まあ、馬券圏内に入ってまたアピールしてくれれば、
もうこれ買っちゃってもいいです。もう買ってくれたらね、あの山梨日日新聞で記事がどんぐらい大きかったかっていうのを紹介したいと思っております。まあ、そして期待、まあ、山梨出身はね、あのこの後の去年デビューの調教師が期待してるんですけどね、まあ、そんな感じです。まあ、そして、人気の一角ですね、キャットコイン。まあ、死んだシボバの子は走るなんて言いますしね。まあ、ステイゴールドがなくなって、まあ、ステイゴールド好きとしては、心の愛を本命にして、この馬も印を回すと。まあ、特にね、美穂の二宮厩舎。ステイゴールドのこれ、凱旋門賞2着、中山フェスタっていうね、実績があります。ステイゴールドの取り扱いは大得意なんですね。まあ、その後も、中山ナイトでヨーロッパ遠征してきたりと。まあ、そしてね、そのコンビに柴田義富っていう、まあ、これはもうちょっとね、あの柴田だから紐とかそういう部分でもありますけども、まあ、ちょっとね、あの逆にこの組み合わせには信頼が置けるというところです。まあ、そして、コンテスタトゥーレ、まあ、この馬のね、お兄さんキャプテントゥーレが皐月賞を勝っていたりですとか、まあ、父がね、ディープインパクトに変わって、桜花賞が得意な血統になったと、皐月賞じゃなくて。まあ、となってくると、血統的にはこの馬も面白いのかなってことでね、狙ってみたいと思います。まあ、さらにもう一頭、ディープインパクト、3区、テンダリーボイス。まあ、ディープインパクトにね、母の父、キングカメハメハ。この間ね、ボバの方がね、それで祖母がノースフライトってパターンで、500万した特別かかってましたけれども、まあ、その後怪我しちゃってね、皐月賞取られるは回避と。まあ、ただこのディープインパクトにキングカメハメハっていうのはね、金子、ま、かさんのね、あの金子誠ホールディングスの、まあ、なんというか、看板配合ですね。そして もちろんこの馬自体も金子さんの馬ということでね、まあ、ちょっと興味深いところですね。まあ、母父キングカメハメハもね、活躍例っていうと少なかったんですけども、そろそろ活躍し頃というところでね、狙ってみたいと思います。まあ、そして最後がね、ペルフィカ。まあ、この馬もね、あの、ギリギリ剣取ったというか、そうですね、フィリーズデビュー2着と、まあ、ちょっと距離がどうなのかなってところなんですが、まあ、その前がね、拳賞一応芝1600のレースを勝ってますと。まあ、そしてですね、鞍上の菱田くん。去年ね、ダービーで圧倒驚く4着。まあ、タガのグランパでしたっけ。まあ、その後がね、振るわないのもね、あの、小馬戦になって振るわないのもね、逆に言えばその馬でよく4着に来たな、というポイントではあるんですね。まあ、ですのでね、この若手騎手が、名を上げるということで言えば、まあ、十分力のある馬が回ってきたっていうのはね、絶好のチャンスだと思います。まあ、この若手がこう、結構年寄りばっかりのね、上位騎手陣に割り込むと。まあ、そういう騎手も他にも出てきてますけどね、若手で、さらに若い菱田くんが出てくるっていうのはね、これからの競馬を面白くする上でも大事なポイントだと思います。ぜひ頑張ってほしいと思います。まあ、紐ごとのうち1頭でいいんだよ。この上2頭に割って入るのはね。1頭で、2頭来るとね、馬券外れるから1頭でいいんだけども、どれかね、来てくれて、まあ、この辺の願いがどれか叶ってくれればいいなと。頑張れ、菱田くんと。まあ、一番穴サイド出そうと。まあ、そんな感じで応援していきたいと思います。まあ、そうなってくるとね、これあの、話題になってた3戦3勝の馬、2頭名前が出てきてないじゃないかと。まあ、2頭ね、無印でいきたいなと。大穴狙いが外れたらどうしようかなってとこなんですけども、お花狙い外れたらね、最終です。俺が走るしかなくなってきますからね、もう。困っちゃうんですけども。まあ、クイーンズリングに関してはね、2連勝の後の前走がね、馬体重20キロ減。そこで勝っちゃったもんだから、ちょっと反動も不安だしね。まあ、ちょっと、厩舎もまだまだこれからの厩舎なんで、この20キロ減っていうのはどういう意図だったのか読み切れないってところでも。その前が仕上げきれなかったにしても、ここで一気に絞ったっていうのはね、ちょっと不安が残るところです。まあ、そしてもう一頭のルージュバック。まあ、あの、小頭数のね、経験しかない、10頭立てまでしか経験してないんですね。8頭立て、10頭立て、9頭立てと来て。まあ、しかもね、前走もね、圧勝に見えて、その後のね、相手関係、若葉ステークスで4着に負けた馬、皐月賞の件全然取れなかった馬と、あと、毎日杯でしんがり負けの馬。これが2着3着ですからね。相手関係全然大したことないと。
まあ、何よりね、キャロットでね、マンハッタンカフェの牝馬出資してみたらね、当たりは大竹厩舎の方かよと。池江厩舎だって言って大喜びして出資しちゃった俺としてはね、これでマンハッタンカフェの牝馬こっちが大当たりで大箇所取りましたっていうと、すごくこうなんていうか悲しい気分になるんで、もう馬券自体買わないことにしました。まあちょっとね、私的な感情も入ってしまいますけれども、まあちょっとね、不安要素もあるんでね、こうやって思い切って人気上位2頭をね、切ってみて大穴狙いで今回は行きたいと思います。以上8位でした。